はいよ。いや、聞いた。今回ここからやってや。ほら。だってこれがまた。よっしゃ。やっぱ痛かって感じなんや。さあ、君やられたか。40ぐらいあるぞ、おい。40ある40ぐらいあるって37、8か。おー、やったねー。お、あるかな、40な。うわー、ギリギリだぜ、おい。ほれ、皮一枚やらよ、ほら。うわ。あらく減ったんだけどな。